すげえいるよな人がおかしいな、着いたの5時台だったんだけどなカゴ釣りは無理だろうよなんか取れましたあんま取れなかったな。全然こっち見ないね。
釣れますか？これはもう移動ですか？もうランガンですかこれ。だって誰も釣れてないよ。石鯛釣り師も深瀬も地銀ガも全員全滅じゃん。何これ、角崎まで来てこれだわけ。ああ、白身魚釣らないと猫ちゃんにご飯ないよ。ペッてやられるよベラじゃ。ベラだよペッ。したってダンって当たり方、あれ一瞬かかったんだけどな。ダンダンって当たりするとあれだよね、北枕だよね。トントンじゃなくてダンってくるやつ一回。ねえなあ、かかった。持ち上げたらかかった。アナゴでした。持ち上げたらかかったと思ったらタナゴでしたよ。タナゴ。で、何すん
んだお前。取れた。
集計ダッシュはダメだって。